はい、皆さんこんにちは、フラワーティーストシンです。今日はこちらのシクラメンですね。皆さんのお家にも多分この時期になると必ずっていうほど飾ってあると思うんですけれども、このシクラメンの上手な管理方法をどこよりも詳しく的確に藤沢くんがお伝えします。僕は知らないから。知らないよ。的確に、的確に、はい、いや、じゃあ、これね、シクラメンって本当にね、困ってると思うんだよね、うん、これもうちょっと経つとベローっとしてくるじゃないですか、うん、ね、で、ベローっとしてきた時にまずどうしたらいいのかっていうことと、あと来年咲くんですかっていう人が多いんですよね、うんうん、その来年咲かせるためのこの方法みたいな、うん、そういうのをちょっと今日は伝授してもらえればいいなと思うんですけど、あ、知ってる限りでよければ、ね、行きましょうか。多分、はい、どこのネットよりも知ってる限りで十分なぐらいの情報があると思いますので、皆さんはもう動画を見てればシクラメンマスターになれるということですね。来年にはもうこういうシクラメンがお家にも毎年咲くということです。はい、素晴らしいですね。いいですね、はい、でまずじゃあ花がね、はい、だ、まあ、今のこの状態は多分どのお家でもそのまま飾っておけるんですよ、うん、でだんだんだんまあ来年の1月ぐらいとかになってくると、うん、やっぱ花がだんだんダメになってきて、うん、ダメになった花は摘んでった方がいいんだよね。摘んだ方がいいですね。ダメだった花を摘んでいって、でつぼみはいっぱいこうやって出てるんですよ、中に。それがどんどん咲いてきますから、それが大体終わるのは2月とか3月ぐらいでしょ、これ。そうですね、3月ぐらいですね。そうした後にどうするかっていうことですね。あとはまあだんだんこう緩んでくるじゃないですか、うん、まあ、これはしょうがない。そうですね、温度の関係でどうしても、うん、適正温度が15度ぐらいなので。あ、じゃあ人間にとっては寒いよね。そうですね、だから人間が好んで住んでるエアコンがついてるお部屋とかですとだらけてきちゃうんですよ。それがシクラメンが一番持たない原因。あ、それでみんな玄関に置いてんだ。そうですね、で玄関はただ日が当たらないからダメだってこと。はい、そういうこと。意外に簡単そうに見えて難しい商品です、うん、あ、要するに人間が我慢するか、はい、シクラメンが我慢するか、どっちかです。だけど人間は我慢できないから、人間の住んでる環境にシクラメンを置いて、でそのシクラメンがだんだんだらけてきちゃうと、はい、いうことですね。まあそれはしょうがないよね。しょうがないですね、まあどっちを取るかですね、うん、まあだってせっかく買ってきて、うん、この見えないところに置いといたってしょうがないわけだから、はい、やっぱり買ってきたからにはこう見えるところに飾ってあげて、で、まある程度こうみんなで見て綺麗ねって言ってあげて、で、ベロッとなってきたら、そこから先はこの藤沢スペシャルの方法でこいつが来年また創生するということでいいですね。はい、なのかな。じゃあとりあえずまあ今のこの状態でこうベローンとしてきて、まあ、花が終わってね、うんうん、そしたらどうしたらいいの。これがベローンって花が終わって、で、だんだん葉っぱが黄色くなってくるんですよ、うんうん、で、まあ、ここの、まあ、球根って言われるものがあるんですけど、ね、葉っぱが全くなくなって、うん、その球根がむき出しになったら、うん、それ枯れちゃったってことじゃない。枯れちゃったってことじゃないです。休眠してるんです。あ、休眠してるんだ、はい、それちょっとね、みんな枯れたと思ってる、はい、みんな枯れたと思ってるけど実は枯れてないと。枯れてない。あれは休眠してる。休眠してるんです、うん、だから休眠してるから、うん、まあ、風通しのいい涼しい場所に水をあげずに置いてください。あ、水あげなくていいの。はい、あ、わかりました。ちょっと待って、これじゃあみんなさん葉っぱがなくなったら多分捨てちゃってるよね、はい、枯れたと思って、うん、そうじゃなくて、枯れたと思ったシクラメンは水をやらないで涼しい場所に置いておくと、うん、水をやらないで。やらないで。なるほど、まあ、休眠してるんで水あげると腐っちゃいます。あ、じゃあ逆にあげちゃいけない。あげちゃいけない。あげないで涼しい場所。はい。それで、それがね、5月の中旬ぐらいかな。
そのぐらいからだんだん葉っぱが全くなくなりますんで、うんうん、あ、なくなるんだね、はい、それから8月の下旬ぐらいまでが、うん、あの休眠時期にはなります。あ、じゃあそれまだほっぽっといていいよ。ほっぽっといてください。で、葉っぱがそのうち出てくるんですよ。あ、そっから出てくるんだ、復活して、はい、復活して、うん、そうしたら今度は水をやり始めます。あ、じゃあとりあえず8月の終わりぐらいになったらほっぽってるシクラーメンを気をつけてみて、ね、葉っぱが出てきたら水をやり出すと、水をやり始める、うん、なるほど、はい、そうするとこうやって葉っぱが出る、葉っぱが徐々に出てくるんですよ、うんうん、でこれあの綺麗に丸くなってると思うんですけど、これ生産者の方がはぐみっていうのをやって、これすごい綺麗、形よくするんですけど、うん、あのほったらかしにするとただ単に葉っぱがビヨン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 伸びてくるだけなので、うん、まあ、自分でもはぐみっていうのをしてあげて、球根の中心に太陽が当たるようにしてあげると。あ、そうなんだ、はい、あの葉っぱの上がりもいいし花つきもよくなってます。で、葉っぱがいっぱいなることによって葉っぱ1枚につき花1個咲くようになってますね、シクラメンは。あ、そうなんだ。じゃあ葉っぱ多い方が花も出るんだ、はい、出るんです。あ、じゃあもしかしてシクラメンを選ぶときは葉っぱ多いのを選んだ方がいいってことか。そうですね、多くてこのしっかりしてる。あ、まあそうだよね、これしっかりしてるのよく言われてるけどね、うん、あ、なるほど。じゃあ花とりあえず買うときからやっぱり葉っぱの多い方がいいってことですね。そうですね、なるほど、はい、あ、それで今ね、はい、このシクラメンって、うん、中心に花があるじゃないですか、はい、これは何、花が真ん中に咲くんですよね。これ違うんですよ。あ、違うんだ。これはね、もう四方八方にこれ咲いてきますね。これも、あ、これ全部に、はい、うん、これも葉組じゃなくて花組っていうか、うん、この中心に全部持ってってあげるんですね。あ、じゃあ人工的に作ってるんだ。そうなんですよ。これなんかもう変な話、こういう風にこれがいっぱいなっちゃうんですね、うん、それをこう中心に寄せてあげて、あのここで見てもらう感じになります。なるほどね。あ、じゃあ別にこの四方八方に出てきたからってそれは悪いわけじゃなくて、はい、それが当たり前という。そうなんです。逆に何かそれはそれで綺麗かもしれないね、うんうん、なるほどね。じゃあ来年、まあ、こういう風な形にしたい人は、うん、花を真ん中にこう持っていって、葉っぱにあれして持っていってあげて、ね、引っ掛けてるような感じで持っていってあげて、うん、こう普通にこうナチュラルにシクラメンを楽しみたい人はそのままにしてもいいっていうこと。そうですね、うん、逆にそのまんまでも綺麗だと思うんですけどね。なんか最近そのまんまでスタイルのやつあるよね、うん、小さいタイプのやつ。そうですね。あ、なるほどね、うん、じゃあ来年とにかくじゃあシクラメンの生産ポイントとしては、はい、みんなが枯れちゃったと思ってる時は枯れてない。枯れてないんです。あれ、そうなったらそのまんまそれは水をやらないで8月の終わりぐらいまで涼しい場所に置いといて、うん、で葉っぱが1枚でも出てきたらそこから水をやると、はい、そうすると葉っぱがうんと出てきて、うん、花も出てくると。そうですね、割とじゃあいけそうですね。そうですね、うん、まあ頑張ってもらえればできる。鉢はこのままでいいの？まあこのままでもいいですけど、1号大きい鉢にする方が、うん、株が大きくなる、うん、大きくなりますので、まあ手間をかける人はそうしてもらった方がいいかもしれないですね。なるほど、うん、じゃあシクラメンはそのように育てると来年もこうなるということですね。じゃあもう来年からシクラメンは売れないね。売れないかもしれないですね。もうみんなこの動画見た人はシクラメンこうなっちゃうからね、まあ、ただ2年目の株って花つき悪いんですけど、ね、え、そうなんですか、はい、2年目の株、はい、3年目の株は若干良くなるらしいんですけど。昔3年目の株って歌ってんの、ね、はい、3年目の株って歌ってんの。そうなんですか、ね、3年目の浮気じゃなくて。あ、3年目の浮気だった。まあ、とりあえずじゃあこれでシクラメンは大丈夫だね。そうですね、まあ
大丈夫です、うん、もうフラワー TV 見てる人はシクラメンはもう毎年こうバンバン探す。あ、来年は何なのか、1年目3年目5年目に急にダメになるっていうことなの、なんか5年ぐらいでダメになることが多いらしいです。あ、そうなんだ、うん、じゃあまあ、とりあえず5年後にはもう一回買ってください。はい、うん、けど自分でやることによってやっぱね愛情が深まりますんで。そうだね、うん、やっぱ植物はね、はい、うん、やっぱりこうポンと捨てちゃわないで何でも咲かせるように、うん、頑張ってください。はい、はい、では今日はシクラメンの育て方、もうどこよりもスペシャルな方法を皆さんねお教えしました。これで来年もしっかりとね素晴らしいシクラメン、まあ、再来年ね、再来年素晴らしいシクラメンに育ててください。はい、ではありがとうございました。またよろしくお願いします。はい。